相変わらず悪趣味な世界だが、まあいいさ。君さえいればキラの世界だって作れるのさ。あんな危ないところでうろうろしてダメだぞ。このアレクセイがいなかったら今頃は誰かの胃袋の中だった。
Huh?
ソニア、なんと愛らしい小鳥なんだ。カゴの中の綺麗なカナリア。やめて。おう、それだ。その鳴き声歌うんださ。聞かせておくれ。ああ、ほらもっと。竜の打ち主がなぜここにいる。お前は殺す。バカだな。竜、ごめんなさい。ソニア、ここでじっとしていろ。いいな。